俺の名前は福田力、22歳の会社員。入社を機に一人暮らしを始めることになり、引っ越しの真っ最中だ。もう少しで片付くかな。お隣さんかな。隣に引っ越してきました福田です。しばらくご迷惑をおかけするかもしれませんが。どうも、青木です。じゃあ失礼します。ああ、はい、よろしくお願いします。なんだかフラフラしてるけど大丈夫かな。でもお隣さんなだけだし深く突っ込むのはやめた方がいいか。生活音やドアの開閉音はしていたが、それ以降青木さんの姿を見かけることはなかった。そんなある日。青木さんだ。前に見た時より具合悪そうだな。おせっかいかもしれないけど、さすがにこれはちょっと心配だ。青木さん。あ、どうも。具合悪そうですけど大丈夫ですか？え？この前ちょっとだけゴミ袋見えちゃったんですけど、栄養補助食品ばかりでしたよね。さすがにあれは。何なんですか？え？人のゴミ袋見て干渉しないでください。あ、それはすみません。でもちゃんと食べないと。そういうのですよ。あなたには関係ないからほっといてください。余計なお世話は百も承知です。でもだから。青木さん大丈夫ですか？なんかクラクラしてる。とりあえず部屋まで送りますから捕まってください。ありがとう。いえ、本当に大丈夫ですか？迷惑をかけてごめんなさい。もう一人で平気だから。そう言われて俺は部屋へ返されてしまった。しかしどうしても青木さんを放ってはおけない。というのも俺には体が弱くて寝てばかりだった時期があり、その時のしんどさや心細さには覚えがあったのだ。なんで僕はみんなみたいに外で遊べないんだろう。みんなみたいに健康だったら。具合が悪い時は特に色々と考えちゃうし辛いもんだよな。何か俺が青木さんのためにできることってないかな。そうだ、まずは美味しいものを食べて体の調子を整えてもらおう。そして1時間後。さっきはありがとうございました。いえ、それでこれお裾分けです。え？さつまいもの煮物です。貧血にいいのでよかったら食べてください。さっきは申し訳なかったと思ってます。でもこういうのは。こっちはアスパラのおひたしなんです。疲れ気味の時に効果があるんですよ。いや、こんなことされても困ります。あ、美味しそうな匂いに釣られただけで。お腹は正直ですね。ってことでこれどうぞ。じゃあ遠慮なくいただきます。そして翌朝。タッパーを返しに来たんですけど。全部食べてくれたんですか？ありがとうございます。はい、ごちそうさまでした。じゃあそれだけなので。喜んでもらえたみたいだな。よかった。これで少しは調子良くなったらいいけど、今度またお裾分けしてみようかな。なんてのんびり構えていたのだが、翌日、とんでもないことが起きてしまった。お願いします。ちゃんとしてください。わかってるってば。ですが、もう気が散るから出てって。喧嘩してる。何か危ないことに巻き込まれてるんじゃ。先生、ご飯だけは食べてくださいね。あれ、なんか思ってた感じと違う。先生って言ってたし。ああ、どうしたものか。このままでは連載どころではなくなってしまいます。これは。お騒がせしてすみません。私こういうものでして。いえ、ご丁寧にありがとうございます。恋話者、出版社の方ですか？はい、青木先生の担当編集者をしているオタクだと申します。本日は月刊スクランブルの打ち合わせだったのですが。月刊スクランブル？ってことは青木さんは漫画家の青木愛？なんとお隣さんは新人の漫画家先生だった。しかも新人賞を受賞したほどの有名人だ。ただ最近はスランプだという噂もささやかれている。重ね重ね申し訳ないのですが、
この辺りのスーパーやお惣菜屋さんを教えていただけますでしょうか。お惣菜？はい、青木先生が最近食べたさつまいも煮とアスパラのおひたしが美味しかったと話していたものですから。それ多分俺が作ったものです。なんと、もしや飲食関係のお仕事をされているのですか。お店はどこでしょうか。いいえ、店で売ってるわけじゃないんです。俺はただの健康オタクで、うちで作ったものを少しお裾分けしただけなんです。ほう。実は俺、子供の頃に体が弱かったので食べるものに人一倍気を使ってて、青木さんがあまりに具合が悪そうだったので体に少しでもいいものを食べてほしくてお裾分けをしたんです。実体験から学ばれた上に隣人への気遣い、とても素晴らしいです。いや、そんなに大層なものでは。あの、お願いがあるのですが聞いてはいただけないでしょうか。は？青木先生の食事管理をしたいのです。なんでも青木さんは漫画のことになると寝食を忘れてしまう人らしい。特に最近は3ヶ月後の読者アンケートに向けて必死に励んでいるそうだ。このアンケートで上位に入らなければ連載が打ち切りになる可能性もあるとのことだった。それを知った青木さんはいつも以上に気合が入り、食事まで気が回っていないようだ。オタクダさんもずっと気にかけてきたのだが、なかなかうまくいかず断られてしまうのだとか。確かに、あれだけフラフラしてたら食べるものなんて二の次にしてそうだ。そんな先生が美味しかった、また食べたいとまでおっしゃったのはあなたのお惣菜だけなのです。初めてお会いしたというのに失礼だと思うのですが、ぜひともお願いできませんでしょうか。でも俺はプロの栄養士でも何でもないわけですから、食事管理なんて。そこをなんとか、先生の連載が軌道に乗るまで、いえ、アンケート結果が出る3ヶ月間だけでも構いません。もちろん材料費や経費は出版社が持ちますし、謝礼もさせていただきますから。結局オタクダさんの熱意に押され、いや、何より青木さんが気がかりだったため申し出を引き受けることにした。挨拶の際、青木さんは大層驚き不服そうではあったが、引き受けたからには責任がある、そう思って本業の傍ら食事管理に勤しみ、朝と夜は出来たてを、昼は弁当を食べてもらうことにした。最初はそっけなかった青木さんだったが、しばらく経つと少しずつ会話してくれるように。青木さん、今日の体調はどうですか。普通かな。そっか、普通ってことは前よりだいぶ回復したみたいですね。よかった。じゃあ俺行ってきます。お弁当もしっかり食べてくださいね。うん、ありがとう。そのうち青木さんの方からも話しかけてくれるようになった。今日は何を作ってくれたの。今日はカブを使ってペペロンチーノを作ってみました。消化を助けるので食欲のない時にはいいですよ。ありがとう、楽しみだな。あのさ、今度はリクエストをしてもいいかな。はい、もちろん。何でも食べたいものを言ってください。あなたの好きなものが食べたい。これってもしかして俺に興味持ってくれたってこと。ダメかな。とんでもない。じゃあ今度クリームシチュー作ってきますね。サポートを始めてから半月が経つ頃にはお互いを名前で呼ぶように、だんだんと食事以外の会話も増えていっている。あ、愛さん今日はコンタクトだ。雰囲気変わるな。最近すごくお肌の調子がいいんだ。リキ君のご飯食べてるおかげかも。そう言ってもらえると嬉しいです。それに前よりずっと筆も乗るようになってきたの。ありがとう、リキ君。愛さんってこんな風に笑う人だったんだ。そんな生活が1ヶ月続いたある日、俺が愛さんの食事の準備を終え帰宅しようとしたところ、ねえ、今日は一緒に食べない？一人で食べるよりも二人で楽しく食べたいし。お願い、一緒に食べてほしいな。その日から朝晩の食事は愛さんの部屋で一緒に食べるように。そんなある日、あの、私リキ君に謝らなくちゃいけないことがあって。謝ること？
いつもこんなにサポートしてくれて気にかけてくれていたのに、最初は冷たい言い方したり態度を取ったりしてたでしょ。本当にごめんなさい。なんだそんなこと。そんなことじゃないわよ。本当にありがとうね。それは前にも言ってくれたじゃん。だって改めて伝えたくなったんだもの。とりあえず冷めないうちに食べようよ。ハイさんがこうして美味しそうに食べてくれるところを見てるだけで俺は満足してるんだけどな。そのうち休日にはベタ塗りの手伝いもするようになっていた。もともと漫画がどうやってできているか気になっていたこともあり、自分から手伝いを申し出たのだ。こうして一緒に過ごす時間は楽しいのだが、いや最初の頃と雰囲気変わりすぎじゃない。こんなんじゃ俺集中できないってば。リキ君、ここのベタ塗りをお願いしてもいいかな。な、うん。リキ君は几帳面で塗りが丁寧だし、細かく指示しなくても理想通りに仕上げてくれるね。え、そう？本当にすごいよ。私たち、いいパートナーかもね。じゃ、何？これは刺激が強すぎる。いつもありがとう。リキ君がいてくれてよかった。そんな日々が続き、気づけば2ヶ月が経とうとしていて、やったよ！読者アンケートで1位取った！すごい！頑張ってたもんね！これで連載も続けられる！先生、朗報ですぞ。何？先生の漫画が読者が選ぶすぐ読むべき漫画大賞を受賞したんです。本当？はい。来月の授賞式は取材も入りますので清掃でお願いしますね。詳細についてはこの後訪問してお話をしますので。聞いた！私の漫画が受賞したって！ああ、おめでとう！受賞式なんて久しぶりで緊張しちゃう。新人賞をもらった時のドレスで大丈夫かな？着てみなきゃ。本当に嬉しいんだろうな。で、俺がいるんだからいきなり着替えないで。ごめん、ちょっとそっち向いてて。あ、はいはい。このドレス久しぶりだなぁ。え？嘘でしょ！何？どうしよう、後ろのホックが閉まらない。なんだそんなこと。そんなことじゃない、全部リキ君のせいだよ。え？私のことこんなにムチムチにして責任取ってよね。新しいドレス買わないとだから一緒についてきて。ああ、そういうことか。でもどういうのがいいとかわかんないし。ダメなの？そういうことじゃないけど。てかさっきから近い。じゃあどういう。ごめん、わざとじゃないの。あ、わかってる。すぐに解くから。先生、オタクだです。すぐ開けるから待って。ちょっと残念だったかもって。いやいや、お待たせしました。早かったのね。少しでも早い方がと思いまして。と、福田さんもいらしてたんですね。お邪魔してます。俺すぐ帰るので。あの、福田さんにもお話があるので同席していただいてよろしいですか？俺ですか？その後、オタクダさんと3人で話をすることに。福田さん、この度は本当に先生のサポートをしていただきありがとうございました。いえ、俺は大したことは。そんなことない。私が結果を出せたのはオタクダさんだけじゃなくてリキ君のおかげでもあるんだから。その通りです。あなたにお願いして心の底から良かったと思っています。今日は今後のことについてお話ししたく。そうか、サポートは3ヶ月の約束でしたもんね。これで俺の役目は終わるけど、違う形でそばにいられるようにちゃんと愛さんに気持ちを伝えよう。そのためにもここはちゃんと気持ちを切り替えないと。これからは一読者として愛さんのことを応援させていただきます。あの、もしよかったらなのですが、ちょっと待って。私そんなの嫌だよ。これでリキ君との関係が終わりだなんて。あの、アイさん、俺。なんてね、
ごめんね、リキ君。この3ヶ月間、大変だったよね。そんなことない、だって。いいの。わがまま言ったら困らせちゃうってわかってる。でもまだ整理できなくて。ちょっと頭を冷やしてくる。アイさん、すみません、オタクダさん。アイさんと話してきます。あの、話の続きは後で聞きますから。数分後。アイさん！追ってこなくてもよかったのに。俺、アイさんと話がしたかったから。話って。俺は、これからも、アイさんと一緒にいたい。俺は、アイさんのことが好きなんだ。確かに、最初は小さな頃の自分を見てるようで、おせっかい焼いただけだった。でも、アイさんといると楽しくて、何でも美味しいって食べてくれるアイさんに惹かれていったんだ。本当？契約がなくてもアイさんのことを支えたいと思ってる。アイさん、これからも俺が作ったものを食べてくれる。嬉しい。私も、リキ君が好き。いつも私のことを気にかけてくれることが嬉しかった。これからもずっと、ずっとリキ君のそばにいたい。アイさん、好きだ。大好きだ。こうして付き合うことになった俺たちは、オタクダさんの待つ部屋へ戻った。先生、うまくいってよかったですね。ずっと好きだったんでしょ？なんでそのこと？私の目がごまかせないと思いましたか？すべて漫画に現れていましたからね。さすが担当編集者。奥田さん、改めてお願いするつもりだったのですが、これからも先生を近くで支えていただけないでしょうか？あなたなら安心してお任せできます。もちろんです。これからもよろしくお願いします。よろしくね。それからも、愛さんは相変わらず漫画のことになると食事を忘れてしまうことがある。しかし、以前のような無茶はしないようになった。最近は時々は俺と一緒に台所に立って料理も覚えるのだと張り切っているようだ。そして俺たちは授賞式の日を迎え。それでは大賞を受賞されました青木愛様に一言いただきたいと思います。本日はこのような賞をいただきありがとうございます。これまで私を支えてくださった読者の皆様、担当編集者のオタクダさん、そして福田力さん、俺？彼に最大の感謝の意を述べ、受賞の挨拶とさせていただきます。ほら、あなたもこっちに。ちょっと！あなたは私の最高のパートナーよ。これからも、末永くよろしくね。見るです。もし時間があれば、